昨夜0時、ホビさんが歌手イヒョンさんのラジオ番組「親友です」に出演しました。夜遅い時間、外は非常に寒かったにもかかわらず、現地にはたくさんのアーミーが駆けつけ、ホビさんを応援しました。イヒョンさんはホビさんの事務所の先輩でもあり、2人の会話は自然に盛り上がり、ホビさんもたくさんの話をしてくれましたので、ダイジェストでご紹介します。ふーぬな。番組のスタート時、ホビさんは次のように挨拶しました。皆さん、こんにちは。BTS の J-HOPE です。外はとても寒いのに、たくさんの方々が応援に来てくれましたね。こんなに来てくれるなんて思ってもいなかったです。やっぱり、アーミーは最高だね、と。続いて、イヒョンさんは早速、アーミーのために気になる質問を投げかけました。最近、P-DOG さんと一緒にロサンゼルスに行っていましたが、何か一緒に作業をされたんですかと。ホビさんは、詳しくは話せないんだけど、と少し曖昧に答えました。これからの活動に関する情報が気になるところですね。さらに、イヒョンさんは続けて質問します。何か計画はありますか？例えば、ツアーとか、ワールドツアーとか。あなたは計画を入念に練るビッグ J だと聞いていますが。そして、ホビさんはこう答えました。僕がビッグ J かはわかりませんが、入隊中から除隊後には何かをしなくてはならないと思っていました、と。肯定も否定もしないホビさんの言葉から、ツアーに関する計画があるのかどうかはまだ明かされませんでしたが、気になる回答ですよね。ホビさんは、昨日、こちらの動画でも紹介した軍でのエピソードをラジオでもシェアしました。夜勤で疲れた軍人さんに早く休むように伝えた温かいエピソードに、ホビさんはその時の記憶はとても鮮明に残っています。彼はとても疲れていたので、早く部屋に戻って休むように伝えました、と語りました。次に話題はダンスへ。イヒョンさんがアーミーのためにダンスクラスを開いてはどうかと提案すると、ホビさんは素晴らしいアイデアですねと賛同。ダンス教室を開くなら、まずは基本的なリズムの取り方から教えると話しました。僕は厳しいけれどフレンドリーでもあります。注意するときは笑顔で伝えます。音楽に合わせて体を動かす感覚が大好きです。とも語りました。笑顔で注意するホビさん。想像できましたよね。さらに、イさんの BTS であることで、重荷に感じたことはという難しい質問にも、ホビさんはこのように答えてくれました。アイドルにとって一番大事なことは人間らしくいることです。そして、良い人間であることです。正直、BTS のメンバーとしての活動は重荷ではなかったと言ったら嘘になります。でも、僕たちはその重荷に打ち勝つ何かを持っていたから、進み続けることができました。その何かは、アーミーの愛です。愛があったからこそ、僕たちは疲れることなく活動を続けられました。当たり前のことなのかもしれませんが、愛って本当に重要なんです、と、アーミーへの深い感謝の気持ちを語りました。その後、イヒョンさんがユニークな質問を投げかけました。友達と遊んでいるとき、友達が疲れたから帰ろうと言った場合、帰らせるタイプですか？それとも引き止めるタイプですか？と。ホビさんは、帰らせますよ、タクシーも呼んであげます。これ、本当に、とジェントルマンらしく答えました。さらに、リスナーからのお便りコーナーに突入。あるリスナーさんが、翌日の朝5時に空港に行かなくてはいけないので寝ます、と言うと、ホビさんは、飛行機に乗る前には絶対寝ちゃダメだよ、時差ボケが大変になるからね、とアドバイス。
また、現実世界では、ホビは、私の彼氏になることができないから、今から寝て、夢の中で彼氏のホビに会います、という可愛らしいお便りに対して、今寝たら夢にも出てこないよ、と笑顔で返しました。最後に、ホビさんはリスナーとアーミーに感謝の気持ちを込めてメッセージを送りました。番組を聞いてくださった皆さん、そしてスタジオの外にいらっしゃるアーミーの皆さん、久々にラジオに出演できてとても嬉しいです。温かく迎えてくれて本当にありがとうございます。こんな遅い時間まで聞いてくださり本当にありがとうございます。皆さんは僕の愛すべき人たちです、と感謝の言葉を伝えました。スタジオを去る際、アーミーに手を振りながら、外にいたニューロンに登場したダンサーの男の子を褒める姿も見せました。彼は素晴らしいダンサーになるよ、とダンサーへの温かい言葉も忘れませんでした。ホビさんのラジオ出演は、アーミーに対する深い愛と感謝の気持ちがあふれる素晴らしい時間でした。ホビさんの言葉一つ一つから BTS として活動する中での喜びや苦悩、そして何よりもアーミーの存在がどれほど大きな力となっているかが伝わってきました。ホビさんが言ったように、愛こそが彼を支え、BTS の活動を続けさせる原動力であることは間違いありません。今後もホビさんはアーミーと共に歩み続け、素晴らしい音楽とパフォーマンスを届けてくれることでしょう。彼の愛情深い言葉とともに BTS の新たな挑戦を見守っていきたいですね。12月15日は12時間忘年会生配信番組フスタ2024が開催されます。ジンさんのソロ曲「ハート・オン・ザ・ウィンドウ」の作詞作曲を手掛けたショレルさんとの独占インタビュー、今年1年の BTS を振り返りつつ、皆様との電話コーナーなど内容が盛りだくさんです。その他にも、明石家サンタならぬフーヌナサンタ、新婚さんいらっしゃいならぬ新規さんいらっしゃいといったコーナーなども用意しております。詳しくは概要欄をチェックしてください。また、皆様からのお便りをご紹介させていただきます。今回のお題は、どんな BTS の1年でしたか？です。皆様の BTS な1年を200文字以内でお送りください。送り先は、フーヌナの X の DM です。お題の締め切りは12月14日土曜日のお昼12時までです。最後までご視聴いただきありがとうございます。フーヌナチャンネルでは BTS の情報を毎日発信しています。よろしければグッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。